北翔高校によりますと、野球部に所属する複数の生徒が先月中旬ごろに酒を飲んでいたということです。高校側は今月上旬に飲酒の事実を確認し、同高野連に報告しました。現在行われている南北海道大会の小樽支部予選への出場については、飲酒した部員がメンバーに入っていないことなどから辞退しない方針で、生徒に対し再発防止に向けた注意を呼びかけていくとしています。北翔高校は春夏合わせて10回甲子園に出場するなど、道内の強豪校として知られています。